こんにちは、佐々木です。進撃の巨人の最終回なんですけれども、伊佐山先生2017年にこんなことを言っていました。予定通りの結末に向かっている、構想当初とはアプローチの仕方は変わっている。具体的には、当初は映画ミストのようなイメージ、今はガーディアンズオブギャラクシーのような方向性というふうに語っていました。今回は最終回を考える上で役立つ伊佐山先生の発言だったり、この映画の話っていうのをちょっと共有していこうかなと思います。最終回をちょっとね、考えたいという方ぜひ聞いてみてください。で、映画ミスト、こちらのちょっと作品紹介なんですけれども、まあ、こんな感じのパッケージですね。スティーブン・キングっていう作家、まあめちゃくちゃ有名な作家と、フランク・ダラボン監督、ショーシャンクの空にとかグリーンマイルを撮った、あの監督がですね、作った映画ミストですね。どんな作品かというと、ミストっていうタイトルの通り霧に関する話です。湖の向こう岸に発生した霧の壁、息子と共に買い出しし出かけたデイビッドは妻に連絡を取ろうとするが、電話は不通となっている。スーパーマーケットの中へ入ると店内は大混雑だ。すると突如大きな地震に襲われ、外は霧に囲まれて身動きが取れないまま、彼らは店内に閉じ込められてしまうというような話です。まあミストっていうタイトル通りですね、霧が発生して、その中からですね、突如大きなモンスターが現れたりだとかして、まあ人々はパニックに陥るんですね。そんな中で外に出られない状況で、人々のね、醜い争いが起きるというような話になっています。で、この映画ですね、胸クソエンドというか、まあ、非常に後味の悪いエンディングで有名なんですね。まあ、ちょっとネタバレになるんですけれども、できるだけぼかして言うと、一見正義に見えて生き残るために頑張ってきた主人公の行動、これが最後に、悲惨な結末を迎えてしまうというような話です。まあ、まさにですね、救われないというね、後味なわけなんですけれども、実はこの作品に伊佐山先生めちゃくちゃ影響を受けてるっぽくて、2009年、2013年、2017年と、まあ、何回かですね、この映画について言及していました。で、最初に触れていたのはですね、実はブログの記事なんですね。ミストネタバレ感想っていうそのまんまの、ブログタイトル記事で2009年にありました。で、結末、もうゴリゴリに、ネタバレありで書いてるんで一部伏せ字したんですけれども、こんなこと言っていました。今までの体験は主人公が〇〇を選び得るのに、まあ、十分な絶望だった。生きたまま食われるより実際最も楽とされる主人公の行動は、あの状況では魅力的なぐらいだったかもしれない。とにかく情報が足りなかった。そして結局神の導きとか見えない力とかは存在せず、ただ非常すぎる現実、運が悪かったに尽きると思う、というふうにこの結末について述べているんですね。そして、この結末自体、作り手としてどう見てるかっていう話もしていました。多分、作る側としては、見る側に比べたら全然心は痛まないと思う。むしろ、さぞかし爽快だろう。良かろうが悪かろうが、見る者の心に、どでかい衝撃を与える。自分も話作りの端くれとして、とにかくでかい力に憧れる。紙に書いた線と活字にも、きっと不可能ではない。ということで、ミストみたいな方向っていうのを、進撃の巨人の当初はですね、実は描いていたっていうことが、まあ、このブログの文面からもわかりますね。一言で言うと、読者に衝撃を与える、まあ、胸クソエンドになってもいいから、そんな風なね、結末にしたいというような、まあ伊佐山先生の考えが伺えます。そしてその4年後ですね、2013年ではこんなことを言っていました。ホワイトスクリーンというところのインタビューなんですけれども、結末について聞かれた時に迷っていますと。初期衝動としてはトラウマを与える系だったんですけれども、例えばミストって映画は見ている人全員道連れで殺してやるみたいなところがあるんですけど、そういうことがやりたい気持ちがあった。で、今はアニメを得て、結構な層の方々にご支持をいただいて、そんな犯罪的なこと、悪意のこもったことはできないというか、そもそもそれが本当に自分のやりたいことだとは思えなくなってきているというふうに語るんですね。まあ、一言で言うと、やっぱ迷っていると、ミストみたいなことをやりたかったけれども、本当にそれでいいのかっていうのをちょっと考えている時期が2013年かなと。そして2017年、この動画の冒頭でも言ったんですけど、別冊少年マガジン2017年8月号のインタビュー記事ではこんなこと言っていました。予定した通りの結末に向かっていますが、構想当初とアプローチの仕方は変わっています。映画で言うとミストのような佇まいをイメージしていました。最後だけは主人公が無意識に正しいと思い込んでいた行動を逆手に取った構造でしたと。で、進撃も当初はミストみたいに、主人公が無意識に正しいと思い込んでいた行動を逆手に取る構造を検討していました。しかし今は違いますと、ミストではなくピースフルなガーディアンズ・オブ・ギャラクシーのような方向性で考えている。バッドエンドかハッピーエンドかということではなくて、作り手の姿勢としてだったり、楽しませ方の種類の違いだというふうに述べています。まあ、かなり抽象的な話なんで分かりづらいんですけれども、まあ、ミストと、同じようなですね、映画の構造を取るんではなくて、ガーディアンズ・オブ・ギャラクシーみたいな方向で考えているという話ですね。
ということで、ね、ミスト的な映画のラストからおそらくずれたんだろうなというか、今は違うんだろうなという感じがします。仮にミストだったらどうなるかっていうのを、個人的な想像としては、その状況なら仕方ないよねと観客が納得するような行動を主人公エレンが取る。しかしその行動は、間違えた手だったと。で、大切なものを守るための行動のつもりが大切なものを犠牲にしてしまう、こんなね、エンドだったんじゃないかなと。地ならしをやった結果誰も救われなかったみたいな、そんなエンドをおそらく伊佐山先生最初描いていたんじゃないかなと思います。あるいはですね、調査兵団全員が死んでしまうとかね、そんな可能性もあったんじゃないかなと。しかし今は映画ミストというよりもガーディアンズ・オブ・ギャラクシーのような方向で考えているという話です。で、ガーディアンズ・オブ・ギャラクシーどんな映画かというと、一言で言うと、このマーベル作品の中のアベンジャーシリーズの、中の一作ですね、全員お尋ね者の宇宙最強チームが宇宙を救うために立ちはだかる、アクションアドベンチャー超大作ということで、正直ね、このパッケージ見るとなんか変なキャラクターいっぱいいて微妙だなと私思ってたんですけど、見るとめちゃくちゃ面白い痛快なエンターテインメント作品でした。で、こちらに関して伊佐山先生、2014年からですね、いろいろと発言をしています。で、最初に発言したのがブログですね、ガーディアンズ・オブ・ギャラクシー見ましたっていうタイトルのブログなんですけれども、こんなこと言っていました。ギャグが冴えててすっごい楽しい映画です。こんなお金かかってそうな映画でそんな外しギャグやるっていうのが新鮮でしたと。キャラクターがそれぞれ立ちまくっているし、主人公たちは基本的に悪なんですけれども、それぞれ悲しい過去を持つ負け犬であり、弱い人の立場でもある設定が効いていると。自分のことしか考えない奴らがどのようにヒーローになるのか、その過程がすごくうまくできています。こんなことを語っていたんですね。そしてこの年のですね、映画ランキング、伊佐山先生の映画ランキングの中でも2位に位置付けられていました。ガーディアンズ・オブ・ギャラクシーに関して、イラストもちょっとついてるんですけど、そのセンスに憧れ、目指したい目標や完全に好きなものが確定したというふうに、かなりね、影響を受けているということが、見えます。で、その後ですね、3年後、2017年、ガーディアンズ・オブ・ギャラクシーの続編でリミックスっていうのがあるんですね。これ元々の現代だとガーディアンズ・オブ・ギャラクシーボリューム2なんですけど、日本のその翻訳の関係でリミックスになっています。これは正直微妙な翻訳だと思うんですけど、とにかく2作目ですね。こちらについてもブログで触れていて、今まで見た映画のエンドロール1位はバクマンでしたが、ガーディアンズ・オブ・ギャラクシーボリューム2を見てから1位が塗り替えられました。このミュージックビデオを見るだけでは何が1位なのか伝わらないと思いますが、本当あんな幸せを感じるエンドロールはなかったというふうに述べているんですね。こちらに関してもやっぱりかなりね、影響を受けている終わり方として、一つ、指針となっているんじゃないかなという感じがします。で、さらにこの年に関しても、ガーディアンズ・オブ・ギャラクシーボリューム2は、今年の一番、2017年の一番の映画でしたというふうにも触れていました。そしてまた2017年の話ちょっと見ていくんですけれども、インタビューの中でですね、当初はミストでしたが、今はピースフルなガーディアンズ・オブ・ギャラクシーのような方向性で考えている。バッドエンドかハッピーエンドということではなくて、作り手の姿勢だったり楽しませ方の種類の違いというふうに述べているんですね。むしろこういうふうな、ね、話を聞くと、ミストからガーディアンズ・オブ・ギャラクシーに移ったっていうことはわかるんですけれども、なんていうか、バッドエンドかハッピーエンドかということではなくてっていう発言から考えると、客観的に見たらミストみたいなバッドエンドかもしれない。ただし、その主人公たちの描き方っていうのはガーディアンズ・オブ・ギャラクシー的なんじゃないかなという気もちょっとしています。というのはですね、最近の進撃の巨人でめちゃくちゃガーディアンズ・オブ・ギャラクシーっぽいなっていうコマがあったからですね。最初は利害が異なる奴らが共通の目標、宇宙の破壊っていうのを防ぐために協力して戦うというような話なんですけれども、みんなで立ち向かって仲間と手を握って辛さを分かち合って勝利するみたいな話なんですね。これまんま進撃の巨人31巻126は教示と同じじゃんっていう風に感じたんですね。教示の中ではその戦い合っていたマーレ国の総統、戦士候補生とパラディ島の調査兵団のメンバーですね、彼らっていうのが一致団結して世界を救いにっていう風にこう発言していましたよね。これと全く重なるよなっていう風に、このね、なんか集合してる感じとか結構重なりますよね。で、展開的にもね、力を合わせて世界を救う、宇宙を救うっていうのがガーディアンズ・オブ・ギャラクシーでしたけど、進撃の巨人でも地ならしを止めるっていうところで、一致団結して進んでいきますということで、非常にね、もしかしたら影響を受けてるんじゃないかなと感じがしますね。で、ガーディアンズ・オブ・ギャラクシーの、一作目だと、物語の真ん中で負け犬たちが負けを認識して立ち上がるっていうシーンがあるんですけれども、この126話の前もですね、いろいろ人々が、こう、コニーとかアルミンっていうのがこう、
ちょっと仲違いとかして、まあそういう展開があったんですけども、あそこに非常に近いかなと思います。で、最終的にガーディアンズ・オブ・ギャラクシーだとどうなるかっていうと、みんなで敵の本拠地に向かって敵と直接対決するんですね。まあ最終的になんやかんやって、敵の攻撃をみんなが手をつなぎながら乗り越えるみたいな、痛みを分け合って、まあ敵に打ち勝つみたいな展開があるんですね。もしかしたらこんな感じのラストになるんじゃないかなという感じがしますね。ということで、まあまとめると、この、2017年8月のインタビューめちゃくちゃ大事だと思います。ここで言っている予定した通りの結末に向かってはいますが、構想当初とアプローチの仕方は変わっているということで、エレンが地ならしする、これはおそらく予定通りだったと思うんですね。予定通りの結末だったと思います。ただアプローチはミスト的ではなくてガーディアンズ・オブ・ギャラクシー的、104期生たちが、始祖エレンをこう倒そうと、まあみんなで立ち上がるというような展開になった。こういう変化があったんじゃないかなと思います。ポイントはですね、まあ3つあるかなと思っていて、結局止められるのか、エレンは最後まで生き残るのか、パラディートへの憎悪はどうなるのかというところですね。で、止められるのかに関しては、ガーディアンズ・オブ・ギャラクシーならまあ止められるっていうような展開、エレンは止められて地ならしストップするんじゃないかなという感じですよね。で、エレンが最後まで生き残るのかっていうと、映画ミスト的な感じだとまあ生き残りそうだなと、ガーディアンズ・オブ・ギャラクシーでも生き残るし、まあ主人公最後まで生き残るかなという感じもします。ただまあパラディ島への憎悪とかね、ここら辺がどういう風に解消されるかっていうのはまあ難しいところもあるので、やっぱりね、こうなんだろう、単純なハッピーエンドにはやっぱりならなさそうだなっていうのがちょっと個人的には思っているところです。まあこの止められるのか、地ならし止まるのか、エレンは最後まで生きるか、パラディ島への憎悪はどうなるのか、このあたりですね、ぜひ皆さんのコメントをお待ちしています。で、最終回について考える動画、昨日から出し始めたんですけれども、まあ他にも色々と出していこうと思うので、概要欄の関連動画を見てみてください。以上、滝でした。それではまた。